来たのさ、レイちゃんの入学式だから4月でしょ。4月の3日か。それなのにさ、もう4月の3日なんてなくなってるよね。すごくない？この蜂の音が怖い。どれ？リュウリュウなんか下に行くものあればよかったのに。かわいそう。お尻汚れてるよ。ダンボかなんかがあればね。ねえ。ねえ、リュウリュウ。こことこの間にさ、ダメ？ねえねえ、うん？ここさ、ここ外して。外してごらん。外してください。ババ外してください。ああ、リュウちゃんが。レイちゃん、リュウちゃん。ゆのすけの隣に座って。リュウリュウもうちょっとさ、ちょっと待って。リュウリュウもうちょっとこうなるし。よいしょ。レイちゃんここでさ、リュウリュウをさ、少しこうあれしてあげて。ここに座るな。そうそうそう。はいよ。カチューシャ直して、カチューシャ。どうぞ、カチューシャ。カチューシャどうやんの？こそうそう。う？お、リュウちゃんがさ。レイちゃん、マスク取っていいよ。ババも怒った。そう。かわいい。レイちゃん、こっち見て。あ、ビデオになってた。こっち見て、レイちゃん。りゅうちゃんが落ちたい。大丈夫。きれいって。かわいい。落ちちゃう。落ちちゃうない。大丈夫。あれだね、逆光っていうか顔が暗くなっちゃう。だから向こう側に座らせた方がいいんじゃない？じゃあ違うか。あ、レイちゃんマスク。そっちに座らせてさ。ちょっと待っててくんない？レイちゃん。ママ持ってたよ。持って。それでこれも持って。どっち側？ここ？うん。その方が良くないかな。待って。ほら。レイちゃん、貸して。リュウリュウ。ねえね撮りたい。え、携帯貸して。ママ撮りたい。ありがとう。はい、一緒に並んで。ベビーカーが邪魔だ。レイちゃんそこへ座りなよ。うん？さ、ベタンって座らないで、お尻つけないで、こう。何？お尻つけたい？いや、入れたいかな、ここは。じゃあ、ティッシュでほらやりリュウ、転がっちゃうよ、リュウ。リュウ。レイちゃんが早く見てやらんから、まあ。レイおいで。レイはね、じゃあ、ここほら。座ってくれ。君。立つんですけど。リュウリュウタッチしないの。リュウリュウは座るの。レイちゃん、レイちゃん、手をさ、リュウリュウにあげて。そう。あ、かわいい。待って、レイちゃんがさ、よいしょ。かわいい。こっち向いて。レイちゃん、こっち向いて。レイちゃん、髪の毛が顔見えない。うーってやんない。ちょっと怒っちゃうんだから。あかわいそう。もういいよ。もう一回レイちゃんやって、写真うまく撮れなかった。お願い。この上に座ってよ。じゃあレイちゃんほら、こうやってあげる。あ、横になるって。こっち座ってね。そっち。じゃあこうやってレイちゃん一人で座って、リュウちゃんを抱っこしてあげればいいんだ。そう。かわいい。ベリーグッドだわ、レイちゃん。よいしょ。はい。
れいちゃん。僕ちゃん。顔見えれいちゃん、ない。顔がさ、こういうひょっこりして、そうそうそうひょっこり。僕ちゃん見てください。れいちゃん、こっち向いて。ひょっこり。行こう。よし。気が出てかない。わいい。お、ちょっと。あ、今こっち向いて。れいちゃん。れいちゃん。レイちゃんこっち見ててずっと。れいちゃんもこっち向いて。レイちゃん、あら、かわいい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 。リュウも笑ってるから笑って。リュウが笑ってる。待って、泡吹くから。せーの、よっこいしょってやって。あ面白い。よいしょ。れいちゃんもしっかり。じゃあこれでいいや。座っこれでいい。てと。いいやいいや。でもあれだアリさんなんかいいの。はい、りゅうちゃん抱っこしてあげて。いい頼むよ。はい、こっち向いてかわいいよ。足伸ばしてレイちゃん。わあ。れいちゃん。かわいい、素敵。リュウ全く見てくれないよ。りゅうちゃんはダメだ。これはしょうがないね。あ、リュウ。お母さんが動けばいいんだよ、こっち見るから。ほら、リュウ。あれ、レイちゃん見て。レイちゃん見て。りゅうりゅう。レイちゃん顔隠すな。りゅうりゅう。あれ、レイちゃんこっち向いて、レイちゃんこっち向いて。りゅうちゃんはずっとこっち向いてて、りゅうりゅうの腹見ないから。りゅうりゅう。よだれついちゃった。いいんだよ、よだれなんか拭けば。はい。じゃあいいや、かわいそう、れいちはいよ、レイちゃん。腰痛い。あ、よだれ自分のさ、ハンカチがあるじゃん。ああ。いいよ。れいちゃん、ハンカチ持ってる？じゃあこれで拭いてください。ね。僕はティッシュに入ってるから。れいちゃん。あ、もう立ちくらみですごい目がチカチカする。あれもいいんじゃないそれで。もうさ、2個しかなくなったけど、誰か持っててくれないかな。ママなんかよだれだらけよ、リュウの人の。面白いりゅうりゅうが。りゅうりゅうとれいれいは可愛いよ。ね。ギャラ虫。あ、怒った。いいです。世の中に入れちゃうの。いいよ。ちょっと家に帰ったらさ、ベビーカーをさ、掃除機で吸いたい。桜のあれがすごくて。あ、また吐いてるじゃん。僕ちゃん。僕ちゃんよく吐くね。ちょっと僕ちゃん。僕ちゃん。れいちゃん、もうちょっと使う？れいちゃん。僕ちゃん。僕ちゃん、怒ってるよ、それやると。もうさ、向川も桜満開らしいから、そうなんだよ。今度の日曜日に行こうかなって。行けたら。はるちゃん。もうこんなに暑くなると思わないから。お前そうだ、ヒートテックを家で脱いでくれ。お母さんもね、油のやつ。でも、それ着始めたんですよ。それから、何も持ってない。あ、そうそうレイちゃん、ちょっとさあ、行くよ、行くよ、れいちゃん。あっちを見てみる？この子はほら、動かないと泣いちゃうから。ほら、タンポポがいっぱい。
歩きだけで